向かってくるのか、逃げずにこのディオに近づいてくるのか。てめえをぶちのめせない。せっかく祖父のジョセフが私のザワールドの正体、試験終了チャイム直前まで戻十分近づくがよい。ワールド、時を止まれ。の孫ジョセフ、これで貴様は死んだ。ゼロ。何！そして時は動き出す。何！てめえをぶちのめせない。なんだ、体の動きが鈍いぞ。違う、動きが鈍いのではない。若菜。